2番大輔です。5、白、茨城高校11番川端敦君、得点です。
は白茨城高校18点、青滝川高校3点です。2分間の休憩の後、第4ピリオドが開始されます。出えへん。ゴリマッチョのね。前で見たいね。
ちゃんあの辺父ちゃんのメガネ貸して見えへんの何にも見えへん。あの道白、茨城高校9番、井出正樹君、この試合2回目の得点です。10番、谷口圭太君、この試合4回目の得点です。この試合5回目の得点です。どこにだからこっちや青チームだからこっち側あの矢印よりこっち側におったらこっちも前行く行ってまう行ってまうカバーカバー泳いでカバー
まして第1試合が終了し、白茨城高校21点、青滝川高校3点で白茨城高校が勝ちました。ご声援ありがとうございました。以上をもちまして第1試合が終了し、白茨城高校21点、青滝川高校3点で白茨城高校が勝ちました。ご声援ありがとうございました。なお次は平城高校対尼崎北高校の試合が行われます。試合開始までしばらくお待ちください。
間一緒やな。1時間15分でしょ。1時間15分。あ、1時間あと15分かかる。この試合長かった。荷物